はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。今回はハーツ・オブ・アイアンを続きをやっていきましょう。ここまで、イタリア王国でプレーをしてきていてですね、この何回か、直近何回かは、独ソ開戦後の統一支援に躍起になっているという状況が続いています。で、一方ですね、その連合国側の攻勢を、抑えきれなくなりつつあるという現状も踏まえ、現在はイタリアとしては核開発に手をつけたというのが直近のプレーの内容になっています。今回はその続きになります。では早速続きをプレイしていきましょう。なんといってもね、ここ何回かのポイントになっているベルリンの奪還ですね。ここ引き続き頑張っていきたいなというところですね。あとはここドレスデン、ザクセンの鉄資源の確保で、あとはですね、その絡めてというわけではないんですが、そろそろちょっと違う手もね、考えていかなきゃいけないかなということで、クーデターの工作とかね、こういうことをちょっとずつやっていかないといけないかなということで、どれくらい効果が、ね、あるかというのはあるんですが、こういったことも、ね、やっていきたいと思っています。ビシーフランスが連合国に降伏しましたね。これで元フランスの領地に関しては、8割方フランスが取り戻した形にはなりましたね。これによってついにイギリスとイタリアが国境を接するようになったか。こうなってくると、かなり厳しいので、撤退ですね。撤退させましょう。フランスにいた軍勢に関しては撤退。いやー、厳しい戦いだな。フランスにはもうアメリカ軍も上陸完全に完了してますね。ではちょっと工作を仕掛けていきましょう。こうなってくると、まずは政党支持工作、イギリスに対してアシストですね、送りましょう。あとはクーデターも起こしてもらいたいからな。じゃあ、どこでクーデターを起こしてもらうかなんですが、どこがいいかな。このフィジーとかウガンダとかバハマとかっていう、いわゆるその占領地よりかはイギリス本国でクーデターがね、ただ歩兵装備2万6800も使うのか、これはちょっと無理だな。今こんなことをしたら、ただでさえ装備が不足して困ってるのに、さらに厳しいことになるのでやめましょう。あとはじゃあソビエトに対して政党支持工作ファシストを入れていきましょう。トルコが脱落、自由フランスが脱落と、ここ何回かあまりいいニュースがないな。ポーランドに対しても政党支持工作入れておきましょうか。どこまで効果があるかというのはありますけどね。
そしたら次の研究ですが、今計算機の研究が終わったので、この次ですね。そうだな、今この計算機の流れで言うと、暗号化か、暗号の解読。暗号の解読って何かいいことがあるのかというと、暗号解読がプラス1になるっていうのが効果なんだな。で、改良型計算機は研究所要時間がマイナス5%、これだな。209日かかりますけどね。一刻も早く核開発を急がねばならない。このイギリスと国境を接したことによって、イタリア本土の防衛軍の出番がちょっとずつ近づいてきつつあるなという感じかな。アフリカ戦線には動きはない。ものの、自由フランスが一個あそこに頭を突っ込んできてるんだな。これらの兵を撤兵させるためになんとか港を確保しないとまずいな。なるほど、ここもソビエトに侵食を受けてるわけだな。もうトルコからこのスエズ運河一帯はソビエトの侵攻を受けてるな。支えきれなくなってるソビエト軍の侵攻を。めちゃくちゃ強いな、ソビエトは。ここでもソビエト軍と戦闘中だもんな。いやー、こうなってくると、すでに危なくなってきているのがギリシャだな。ギリシャもソビエト軍の侵攻を支えきれなくなってる。よし、となると、ちょっと思い切った策にはなりますが、アフリカ解放軍をちょっと今のうちに本国に返しましょう。いよいよアフリカの蜂起だな。で、ギリシャの防衛に当たりましょう。急いで兵を戻さないと。こうここまで追い詰められるの早かったな。あとはイギリス軍含む連合国軍がいつその
迫ってくるかだな、イギリスの攻撃がイタリア本土にいつ迫ってくるか。いやー、補給もままならないから進行ができなくなってるな。この取り残された、アフリカに取り残されてるいくつかの師団が壊滅しますね、このままだと。急いで兵を引いていかないとな、アフリカからも。で、注意しなきゃいけないのがギリシャとの国境ですね。ギリシャを失うともう鉄が全く手に入らなくなるので、それを絶対に避けなきゃいけないんですよね。って考えると、いよいよ厳しくなってきてるな。フランスに続いてドイツも降伏なんてことになると、本当に厳しくなるんで、ドイツが降伏しないようになんとか、なんとか踏みとどまらないといけないけど、その前にギリシャを失うなんてことになると、それはそれで厳しいので、やっぱりギリシャを失わないために急いで兵を戻しましょう。とはいえ消耗してて戻るに戻れなくなってるもんな。戻せるところから戻していくしかないな。ただスエズ運河が落とされてるからな。そうなるとスエズ運河も通れないし。かといってスエズ運河を奪還できる気もしないしな。
後から 遠征軍か。まあこれは遠征軍を譲渡されたとしても、もう今やその遠征軍の指揮をする余裕がないので拒否しましょう。今一刻も早くアフリカから師団が全滅する前に兵を引くこと。壊滅してしまう、このままだと。いよいよイギリス軍が普通に国境でいざこざを起こし始めてるな。なんとかソビエト軍の侵攻をここで食い止めましょう。これ以上ギリシャに侵攻されるとちょっとまずいからな。ベルリンの奪還も全然進んでないし、ただドレスデンにはちょっとずつ迫ってきてはいるか。ドレスデンを確保してあげよう、ドイツのために。まあ、それにしてもドイツもかなり厳しいよな。なんとかソビエトとその連合国軍がね、いざこざを起こしてくれるとすごく戦いやすくなるんですけどね。まあ、もう戻せる軍隊から戻していくしかないな。待ってる余裕がない。
ソビエトはもうめちゃくちゃ人的資源とかも豊富なんだろうな。全くね、勢いが衰えないですよね。ドレスデンまではもう一歩まで迫ってるな。ちょっとこの調子でドレスデンまでは何としても確保して、あとはイギリス本土にいつ上陸されてもおかしくない厳しい状況になってきてるので、やっぱり繰り返しになるんですけど、一刻も早く兵を戻さないといけないですね。で、今ロケットエンジンの開発が終わりました。ロケット推進の知識は飛行爆弾やロケット航空機を製作できる地点まで達しており、以前に到達しなかった速度で動作しますということになってますね。まあ、ただこれを作るためのゴムがちょっと足りないかな。じゃあ発展型ロケットエンジンの開発に着手していきましょう。原子炉があと139日か。もう唯一の頼み、核開発。ちなみに核爆弾の説明見てみると、原子爆弾の製造計画は国家が取り組みうる中でも最も高い機密性を要し、さらにその完成は困難を極めることとなるでしょうが、もし成功すれば戦争の推移だけでなく世界の未来を変えてしまうかもしれません。一刻も早く核開発を終わらせないとな。あとは、まあそのミサイルのね、ロケットの発射場もちょっと増やしていきたいけど、もう設置できるところがないか。減らしてまでというところもありますからね、既存の設備を削ってまでやらなきゃいけないかというと、既存の設備もね、軍需工場、民需工場必要なんで、ここにさらにロケット開発、ロケット基地、ミサイル基地を作れるかというと、その余裕もないしな。さて、マルタではイギリス海軍と戦闘か。イギリス海軍はただ重巡洋艦に、これは空母が来てるな。この空母沈められればいいんだけど、敵の艦隊には軽巡に空母が入っていて、味方には航空機の支援がないのか。まあ、ただここまでは戦艦含めた艦船の数でだいぶ有利を保っているので押してはいるけど、まあ飛行機がね、めちゃくちゃいますからね、敵は。これで艦隊が壊滅するなんてことになると、地中海を渡ってイギリス本土にアフリカから兵が戻せなくなるっていうことになりかねないしな。いやー、ギリシャはもう失艦するの時間の問題だな。
本当に止められなくなってる、ソ連軍の侵攻を。いやー、貴重な石油資源も失ってるな。なるほど、戦艦がここで大破か。まずいな。第一艦隊が壊滅すると、いよいよイギリス海軍は壊滅状態になりますね。イギリス軍は着々としっかり空母の建造をしてたんだな。スペインももうイギリス領にほぼほぼなってますね、これを見る限り。ソビエト軍はここまで進出してるか。ソビエト海軍結構、しかも艦船充実してますね、戦艦含め。いやー、一刻も早く撤兵しないと、ソ連軍が進出激しすぎて、このまま行くと港を失うな。すでにここは塞がれたか。アフリカの北に侵攻して北側から撤兵するっていうのはもう不可能になりましたね。エチオピア領を通って撤兵する感じかな。よし、師団がいくつか戻ってきてはいるな。よし、ドレスデンまで本当にあと一歩まで迫ってきた。ここまで結構長かったな。まあ、ただドレスデンを確保してドイツが少しでも息を吹き返すことができれば、それすなわちイタリアの延命につながりますからね。頑張りましょう。で、やっぱりこのアフリカの解放軍を一刻も早く戻さないと。
本当に恐ろしいな、ソ連軍は。ちなみに帝国軍はというと、まだ中国と戦ってますね。で、満州に関してはソ連軍と国境で、まあ、睨み合いが続いてるけど、これソ連と開戦したら日本は一気に潰されるな。戦力が違いすぎますね。で、日本本国には師団数がかなり少ないな。いやー、日本もこれガタガタガタっといきそうだな。かなり怖い展開になりそうですね。スペインも降伏。いや、枢軸国はほぼ崩壊だな。ちなみに今の枢軸国側ってどれくらいの、まあ、戦力が残ってるか、まあ、国が残ってるかという意味で言うと、枢軸国で言うと、いやもうこれだけか。で、今スペインは脱落しましたよね。いや、連合国に加盟してる国多すぎだろう。いや、連合国もほぼほぼ崩壊と言っていいな。もともとのその領地を守ってる強国っていう意味で言うと、もうイタリアだけですね。ギリシャもソビエトの侵攻を食い止めるので精一杯な感じになってるし、ともなると、まあ万が一ですけどね、このアルバニア方面、ギリシャの西側から連合国軍が上陸をしてくると、受け止めきれなくなりますね、ギリシャも。厳しい。もうちょっと核開発を早く着手しておけばよかったなっていうのが悔やまれるな。原子炉の完了まであと100日。こっからさらに、2年近くかかりますからね。核開発を急がないといけないな、本当に。
というわけで、まあ今回はビシュフランス、さらにはスペインと、なんとかここまで枢軸国の一翼を担ってくれていた国たちが、連合国あるいはソビエトの前に降伏を余儀なくされるというね、なかなかにカオスな状況になりつつありますが、イタリアはその一国だけでも、まあ、戦っていけるように核開発を急ぎましょう。というわけで時間も長くなってきましたので、今回はここまでにしてですね、次回この続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ、嬉しいなというふうに思います。